にちは、ゼキザップです。今回は前回の動画の続きになるんですけど、先ほどまで合土駅の桃の花を見ていまして、それでね休憩で草木ダムにいたんですけど、そこから出発して栃木県佐野市の淡島堂を目指しております。で、佐野島で行くにあたって、来た道戻るのはちょっとねつまんないんで、林道を走って行こうかと思っております。こちらね、右折したところにある不動滝のところの林道になるんですけど、なんていう林道だったかな、ちょっと看板がありますね。柱戸線でいいんですかね。こちらを走って、林道三橋線荒れ放題な道があるんですけど、そちらに合流して栃木県佐野市の方を目指していきたいと思います。このね柱戸線は初めて走るんで、どんな感じの道になっているかすごい楽しみですが、気をつけてね走っていこうと思います。はい、ただいま柱戸線を走っておりますが、なかなかね茶色い景色が広がってますね。落ち葉が多いというか枝が多いという感じですかね。季節的な感じだと思うんですけど、まだまだねこういったところ路肩にね、枝とか落ちててすごい危ないんで、路肩には乗り上げないようにはしようかなと思っています。フロントが滑ったらね最後ですからね、その辺は慎重に走っていきたいと思います。車が来ましたね。とりあえず譲ってくれたんでありがとうございます。車が来るってことは、そんなにね激しく荒れてるっていう道ではないのかなと思います。すごい気持ちいいですね。いや、久しぶりに林道走るんですよ。3ヶ月ぶりぐらいかな。いやー、やっぱりこうハンターカバーはやっぱり林道ですよね。はい、ちょっと電話が来たんで止まって休憩も兼ねて休んでました。やっぱりこうね、この時期林道を走ると、うっそうとしなくていいですよね。なんか熊が出る心配もまだないんでね、安心して走れるかなという感じですごいいいです。もう少ししたらね、熊が出てきちゃうんで、ちょっとなかなか林道一人で走るのは怖いんですよね。なので、誰かと一緒に走りたいというのが本音ですね。では、ここからまたね、どんどん山奥に入っていくんですけど、やっぱこうやって林の中を抜けていくっていうのがすごい気持ちですね。やっぱり枝とかも徐々にちょっと奥に行くにつれて増えてますけど、ちょっとその辺は気をつけながら行きます。ここはなんか整備されてるけど、何かあるのかな。ここだけやたらとアスファルトが綺麗ですね。やっぱりね、ハンターカブね、やっぱり高速域で走るというよりかは、こういったね車通りの少ない道とかね、舗装林道とかを低速寄りの方をね、力強くトルクを生かして走っていくっていうのが非常に楽しいバイクですよね。それにしてもどんどん枝が落ちてくる、すごいけど、もはや、石じゃなくて岩みたいなのが落ちてますね。いよいよ柱戸線もだいぶ本領発揮してきたっていう感じがしますね。走れる場所が少ない。本当に車が通った後しかね、走れないような感じですよね。これ対向車来て道を譲るってなったら、なかなかもうこっちは滑る覚悟で行かないといけないですね。いやー、すごいな。けど本当にね、日差しが入ってくるんで、その辺はありがたいですね。そしてアスファルトのひび割れがすごいですね。これはなかなか、また三橋線とは違った荒れ方してますね。三橋線の方はね、石とかね、そういったのがすごかったんですけど、こっちは路面状況がとにかく悪いですね。いやー、これは振動もえぐいですし、短い林道なんでそんなに疲労はしないと思うんですけど、やっぱりこうね、安定して走れないという点ではちょっとね、なかなかスピードを上げにくいところがありますね。結構通り抜ける前にやたらと時間食いそうな気がしますね。そしてところどころ脇道があるのが気になる感じなんですけど、未舗装路入っていくのはちょっと一人だと危ないんで、ちょっとその辺はねやめておこうかなと思います。お、来ましたね。これで三橋線の合流地点だと思いますが、そうですね、こちらが三橋線との合流地点ですね。ひとまずこれで柱戸線の方は無事走り切ることができました。どっちもどっちって感じですかね。ただ柱戸線使った方が抜けてくるのが早かったかなという印象なんで、定期的にここは使っていこうかなと思います。で、このまま真っすぐ言うと、例のね第3トンネルですね、心霊スポットで有名な場所があるんですけど、そこを通っていく感じになるんで、そこがちょっとね不安ですね。いい年なんでね、そろそろね暗いトンネルぐらいはねビビらずに走れるようにならないといけないんですけど、この辺に車が止まってるのが珍しいですね。こちらが第3トンネルです。対向車来ましたね。ちょっと止まっときます。いや、中がね真っ暗なんで、すれ違いとかは中でやりたくないんですよね。本当に暗くてね怖いっていうのもあるし、
ね、いろいろとあるんですよ。まあ、こんな感じで真っ暗なんですよね。本当第三トンネル走って毎回思うのはヘッドライト暗いなって思うんですよね。本来ね、ハンターカブ街中でね乗ってる分にはヘッドライトの暗さって感じないんですけど、ああいったね本当に光がなくなる環境ではやっぱりねフォグランプとかなんかね補助灯みたいなものが必要かなと思うんですけど、まあそんなに機会はないんでまだつけないですけどね。そしてねだいぶこの道もね、やっぱり路肩の落ち葉とかがすごいですね。そしてあれはなんだろうな、ちょいちょいちょっと気になる景色が見えるんですよね。一面に黄色い景色が広がってるんですよ。ちょっとゴーグル上は見えないんですけど、なんか気になりますね。あ、車が止まってますね。ひょっとしてあの黄色い景色とつながってるのかな。ちょっと看板もあるんで、なんだろうな、三ツ俣群生地、あれが三ツ俣か。いやちょっと気になるんでどうすっかな。せっかくなんでね、ちょっともう三ツ俣群生地見ていこうかなと思います。歩いて近ければいいんですけど、ちょっとどうですかね。隣をね、川が流れてるというか、まあ水が流れてるんですけど、ちょっと見ときますかね。ああ、こんな感じで、砂防ダムになってるんですかね。へえ、なかなか興味深い感じですね。そして、おお、だいぶありますね。あれが三ツ俣ですね。かなり咲いてますよね。あれ、遠目でもわかりますよ。お、すごいすごい。こんな咲くんだ。これが三ツ俣か。いや、自分ね、以前ね、狼狽見た時に三ツ俣を見たんですけど、あの時、どれが三ツ俣なのかよくわかんなかったんですよね。こうやって黄色く咲くんですね、三ツ俣って。すごいな、こんなにあるんだ。これは、なんか、ラッキーですね。たまたま見つけたにしてはなんか出来が良すぎる感じのツーリングになりましたね。いやすごい満足です。まさか三ツ俣の群生地を見れるとは思ってなかったんで、ちょっと意外な収穫がありましたね。はい、ということで寄り道はこの辺にして、引き続きね林道を抜けて栃木県佐野市にある淡島堂まで行きたいと思います。まあ、思わぬ収穫でしたよね。まさか三ツ俣が咲いてると思わなかったんですけど、かなり写真を撮ることができました。まあ、写真の方についてはツイッターの方に上げておりますので、ぜひねチェックしてみてください。ということでね、引き続き淡島堂に行って水を汲んでコーヒーを飲むというところをね最後にしたいと思いますので、まあ、次の動画で最後になるように編集したいと思います。ということで、ここまで動画を見ていただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではバイバイ。